はい、皆さんこんにちは。熊五郎のロマンチャンネルへようこそ。本日紹介するのはこちら、ゴジラ名鑑、ゴジラ全集に出てくるね、ゴジラのフィギュアですね。うん、ちょっとその中でもね、私が特にこれはいいなーって思うね、フィギュアがございましたのでね、ちょっと紹介していきたいと思います。そうだな、じゃあちょっと歴史ごとに行こうかな、これ。ね、最初。ゴジラ対ビオランテ。はーい、ちょっと近づいていきましょう、ズズズイと。はい、こちらですね。ゴジラ対ビオランテの時のゴジラですね。これね、ゴジラ本体もいいんですけどね、ここのね、ジオラマのところも大変素晴らしい出来ですね。あ、ちょっとここがキュッキュッと締め直してね。うん、あ、ビオゴジ特有のこの首のラインですね。さあ、これね、切り離せちゃうんですよね。はい、これ単体でも飾れるっていうところがまたね、憎いですね、演出が。ちょっと見てみましょう。よし、ピントがこっち、ピントがこっちにあえ。あった、あった。ちょっと小さすぎてピントが合わんな。おい、ちょ、やめてやめてやめて、なんてことするの。いけませんよ、小次郎さん。ちょ、ちょっと降りて降りて。いやだね、本当にね、猫との共存はできるのか、ゴジラ。ね、ゴジラ対猫。ね、どこの家庭でもあるかもしれませんね。はい、ということでね、こちら見てみましょう。ね、だいたい大きさがね、このぐらいね、ノリのスティックよりちっちゃくて、多分 6.5 センチぐらいですかね。うん、へえ、ちっちゃいんですけど、これもまたすごいね、背びれの塗装、そして細かい造形。ごめんね、ちょっとピントが合いづらいね。はたまらんね。あ、子供の頃にこんなおもちゃ欲しかった。あったんかな、僕の子供の頃もね。うまいこと見つけられんかっただけかな。ね。ゴジラ対ビオランテってことでね。はい。さあ、お次はね、こちら。はい。はい、ゴジラ対メカゴジラですね。そうで、山からにじり寄ってくるゴジラですね。このね、ゴジラ対メカゴジラはすごいマッチョなゴジラですよね。うわ、このね、さっきかじられたとこ大丈夫か、ね、傷んでないかな。ね、不定猫やでね、本当にね。いやー、いいね。造形もいい、ジオラマもいいね。ちょっとね、外して見てみましょう。このね、メカゴジラ特有のこのマッシブな、このマッチョなボディがね、遺憾なく発揮されてますね。いやー、いいね。塗装がすごく上手ですよね、この時代ね。もうだ、この全集と名鑑は、ね、だいぶ前に発売されたものやと思うんですけどね、当時も、そんなね、高い値段じゃなかったんでしょうね。もう多分数百円とかでしょう。すごいな。こんな今買ったらいくらすんのかね。ちなみにメルカリで2000円台で買ったかな。価格高騰じゃ手に入らんでね、今の。うん。素晴らしいね。ずっと見てても飽きんね。うん。ごめんなさいね、皆さん。結構ちっちゃいフィギュアやからピントが合いづらいね。はい、今度これね。はい、ゴジラ対メカゴジラに出てくるね。平成、あ、まあこれも、まあ平成メカゴジラはね、2つあるでね。すごいね、このジオラマもね。これは、まあ裏はあれやけど。ねえ。すごいね、どっからね、出てるね。ちょっと見てみましょう、このメカゴジラちゃんも。よいしょ、ちょっと寄せましょうかね。今日は何か知らんけどピントが合わんな。このメカゴジラも大変ちっちゃいんですけど、クオリティはもうすごいですね。
渋いね。このね、武器も外せるんですよ。こんな感じ。ね、この青いのも全部取れるんですよ。もう芸が細かい。ほんでね、このすごい、ナチュラルなね、状態にもできるっていうね。いやー、いいね、哀愁があるな。ね、素晴らしいゴジラですね。メガゴジラか。ね。だってね。くっつけて、くっつけて。なんか、そうやね。ちょっとね、このメガゴジラね。青色っていうのがちょっとハイカラやね。ちょっと渋い目もあんやけど。なかなか。はい、で最後ね、こちら、はい、こちらがね、ゴジラでメカゴジラに出てきたゴジラですね。なんかミレミアムゴジラとか言われてるかな。ね、これもすごいね、造形がね。さあゴジラさんね、これ平坦に立たせるとこんな感じなんですけどね、手離すとこんな感じになっちゃうで、やっぱり台座っていうかね、このジオラマは大事やね。うん。ピントがうまいこと合わないんだよな。あった？すごいね。しかし本当にこんなちっちゃい指一本分の大きさですよ。それでこのね、目の中の黒目まで描いてるんですからね。すごいな、これ作った人は。たまりませんね。なんでかな、最近こういうちょっとちっちゃいねフィギュアに惹かれてしまいますね。可愛らしいね。うん、やっぱりなんかあれですよね、こう大きいゴジラっちゅうのもね、迫力があっていいんですけどね。フィギュアのこういうなんていうんですかね、ちっちゃいね造形のね大きさのゴジラやと、すごい遊んでてもすごい遊びやすいですよね。うん。そこに惹かれてしまうのかもしれませんね。うん。はい。ということでね、本日はこれで終わりたいと思います。皆さんありがとうございました。さようなら。